じゃあ行きたいと思います。ですね、まあちょっと何が起きたかって言いますと、まあちょっと今日2点あって、まず、これはちょっとですね、深刻な問題に発展してるんですけど、ヌマップのですね、メンバーの、青色の縁の眼鏡をかけた人から、皆さん聞いての通り、なんかですね、まあ俺は真相かどうか本当かわからんけど、永久バンされたって。忍法くんが、とうとうですね、なんか永久バンされてしまったっていうですね、話をちょっと一日遅れて聞いて、忍法がすごいね、LINE グループで、どうしたらいいですかって言ってさ、相談してきたんですよ。ちょっとね、これは大きい問題ですよ。ヌマップメンバーの、まあ中心部なのにね、これね、天才子役とも言われただね、忍法くんがね、見てくださいよ、このね、悪意なきさ、屈託の笑顔。こんな悪意なき屈託の笑顔した人間がね、まさかの永久バンですよ。よりによって。このね、出っ張った頬骨とかかっこいいだろ？歯を矯正したって言ってさ、こんな笑顔の人間がさ、まさかまさかや、よもやよもやのですね、A 版ですよ、ニコニコ業界から。本当かな、これ。ここもついに本当に本腰入れてきて排除し始めてるね。特に外部にいた連中には厳しい。信じたとか、勇者トロ君だとか、外部にいた連中に対して、もしもし。もしもし。今大丈夫？配信中ですけもしど。もし。ああ、大丈夫。大丈夫？ああ、なんでタメ何？口聞いてるかわからんけど、君、何やらかしたん？何もやらかしてないですよ。じゃあなんでだなんからまか、だ、なんでバンになったのか教えてくれないんですよ、運営が。お前に教えることはない。よく俺も質問したけど、俺の時はすごく答えてくれるけど、忍法君の時は無視で返すんだ。だから最初栗翔が登録不可になって、それで僕はなぜですかって聞いたら、永久バンっていうのが返ってきて、だから藪をつついて蛇を出すみたいな、そういうことになっちゃったんです。やぶをつっついてエビを出す？いや、蛇を出あ、すんヘでビをす。出す。そういう格言があるんです。でも運営からさ、そうやってさ、言われてしまったっていうことだって、最後の手段しかもうないよ、俺は思ってるのは。まあ、一応運営には異議申し立てで、まあ、今回は悪気はなくて、その性的なことをしたのも反省してるんですいませんが、ちょっとご勘弁願いましょうかみたいな返信はしたんですけど。要は、相手との、俺、LINE でも、君の LINE に個人 LINE でも送ったけど、相手との業者、相手のさ、デリヘル業者とのさ、和解条件が絶対必須なのね。それでも、で、和解してくれないんですよ。なんかもうこれ以上電話かけると、なんか偽計業務妨害かなんかで訴えるとか言われて、許してくれないんだ。許してくれない。もう2回も電話したのに、もうすぐ切られて、だから3回目電話したら、これも業務妨害になっちゃうから、もうどうしようもないんですよ。じゃあもうリーチじゃん。まあ、リーチというか、まあ、もう終わってるっちゃ終わってますよ。そこで僕ってさ、沼ップで映して大丈夫なんですか？いや、そこなんだけど、まあ俺は別に、みんなが多分ね、それで忍法、じゃあ沼ップから追放しようっていう人なんか一人も今のところいないから、俺はいいまあと思うそうけですどね。か。だって別に俺たち仲間じゃん、なんだかっつったら。まあそうですけど。だって熱い絆でさ、ね、はあ、そう、もう蜜月関係というか、まあそそういう、はい。う、鎖でね、繋いでも、ね、そんな、ね、すぐにね、ちぎれたりしないよ。ちゃんと絆はありますか？だから僕、一応25日、26日行ってもいいんですよね。いや、まあもちろん、それは来てもらっても構わんよ。ダメなんですか？いや、全然、もうだって君のグッズ作っちゃった上にさ、ちなみに買い取ってもらうからね、これは。ペナルティとして。嫌ですよ。え？
なんでそっちは勝手に作ったんじゃないですか。僕お金一銭も出さないですよ。砂もだあのヌマップのペナルティとしてはどういうじゃあ責任取るの。いや ペナルティはもう、うん、いや別に僕は悪くないじゃないですか。バンされたのが、うん、アンチがあのデリヘルに電話して、うん、そういうことになって、まあ、トラブルになったというか僕の責任はあんまりないと思いますよ。すごい珍しいケースだね。普通だったら、はい、これでバンってのはあんましケースとしては少ないかなと思ったけど、その少ないケースを引いてしまったんだよ、はい、スーパーレアケースを。はい、うん、じゃあ、まあ、それはもう反省してるし、今ツイッチもやってるし、うん、まあもうニコ生はもう株諦めてます、うん、いや一つだけねミラクル C の方法がある。何ですか。もう完全覆面かぶって声変えてそこで名前変えてデビューするっていうね。あ、覆面かぶって声を変えて、そうそうそう、ほんで名前もね忍法じゃなくて豊和、なんかあの仙台ね豊ピーとか名乗ってさ、うん、豊和ってバレたらもう忍法イコール豊和ってバレてるから。あ、じゃあ違う名前でツイッターでも発表せずに声変えて、うん、あ最近運営ツイッターまで監視してるからさ、めちゃくちゃ。そうなんだ。うん、やってる。うん、そんな配信しても楽しくないですよ。え、顔隠して声変えて。だって君ニコ生以外のサイトで楽しくやってんのじゃ。ふわっち行けばさ泣きながら誰か投げてよ、もう僕生きていけないよって泣いて、で延長料金のね、あれお金投げてない、じゃあ終わりますって言ってさ、その場でバチって切ってさ、で50円払うのが惜しくて30分ごときの延長料金、こりゃかそるわ、それはね怠慢だと思うわ、ね、まあ確かに、うん、これから僕ツイッチやってくんで無理。俺やめとき、俺も2回ぐらいやったけど、はい、もう君すでにおすすめ決定くらったでしょ。ああ、シャドーバン食らいました。シャドーバンでしょ、うん、シャドーバン俺もと一緒、1日でシャドーバン、うん、あ、僕も1時間半ぐらいやってシャドーバンになりました。うん、だからお互いね、もう嫌われ者はどこまで行っても嫌われる。ああ、うん、で、うん、VTuber でも目指したらもう、いや VTuber はこんなおっさんが VTuber やっても誰も来ません。声も ドブボイスなん、声もなんかぬめっとした声してるし、なんかぬめっとしてるし、ペチャペチャ言うし、あのほんとペチャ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 なんか国声してるしさ、ああ、うん、やっぱそれはダメだね。かっこいい声出せないの。少しかっこいい声、うん、声優でしょ。もと、いや声優じゃないですけど、アニメーターです。じゃ出してよ、なんかイケメンボイス。今からイケボを出します。うん、いや僕の子猫ちゃんたちこっちへおいで。うん、売れないね。どんな感じですか。きついね、なんかゾワッとしたもん。うん、ああそうですか。そうだね。まあ、結局ヌマップ僕はもうダメかいいかそれだけはちょっと決めといてください。いやヌマップは俺別に やめる必要ないと思ってるし、別に、はい、ヌマップの中ではそれはさ別に違反、なんかね身内でなんかスキャンダル起こしたとか、ポンちゃんがロハコに手を出したように、ああそういうねことしたわけじゃないじゃん。だからいい、ああそこはね、うん、僕だけ映すと バンになるんですよね。いや、わかんない。その運営の判断次第なんだけど、単品がダメであって、で、共同で誰か映ってればセーフっていう謎の理論があるから、うん。そこはだけちょっと留意して気をつけてやるしかない。ただ、本当にみんなにさ、今回、忍法くんがやったことは、全体的に波及してるから、迷惑が。悪いけどね。ちょっと今、デリヘル配信やるなんて、さすがに、ちょっと、高いよ。相手が怒るよ、それは。だって呼ぶつもりなかったんでしょ。いや、よくなかったですよ。だからちょっとそこだけはね、うん、気をつけてね、はい、うん、じゃあ僕はこれから頑張るんで。何を頑張るの。いや、スイッチ。ああ、頑張ってね、はい、うん、じゃあ、またね。またタメ口聞いて切りましたね、こいつ、うん、じゃあまたねとか言って。